反射が入っちゃうから、ちょっと距離がないと難しい。距離って何？距離でしょ、長さ。近いでしょ。もうちょっと遠い方が綺麗に。パパ、ちょっと見せて、もう一回これ。見せて。頭ビューってなってて。見えない。さっきこの写真撮ったの見せて。上見たい。かわいいね。あ、これと一緒だ。パパ、でもさっきこの写真撮ったの見せて。頭ちょっこりついてかわいい。